目覚めよ。そこからが死であるかもしれない私は終わってしまった生涯。恐ろしいほど優しく不自然な友や恋人の名を思い出そうとし、全く違う朝とすれ違っている。ゾッとするほど弱々しい中心を残して、あとは消えていくだけの半端な世界。国を失った者たちは炎症の上に爪を立て、溶接願望者たちはまた幾度寒空に親しい鳥たちの声を我が物として聞いたろう。路上にへばりつくチューインガムの硬さはいつかの不幸のように未明見られ、誰の痛みも知らない俺だけの痛みである。帰り道は昨日の夢の中まで続いている。幾千もの朝はもう描かれる。往来での目覚めの何という優しさ。そこでは誰も私に問い返さない。そこでは私は誰にも答えなくていい。群衆の中で声はあまりにも孤独な音となってしまって、だが自分の名が聞こえてくるのを死ぬほど待ち焦がれている。重厚。止まってしまった魂の車輪。かつてはなすがままに駆け巡り、恋人、友達、家族を捨て去り、迷路に迷い込み、罠という罠にはまり、鎖だらけの身となり果て、意識は甘い汁を垂らして一人常時に向ける。お前が引き殺してきた両親のかけら、手首に刻んだ生温かい傷に眺めに、神に祈ってみるような姿勢でポケットの酒瓶を煽り、俺様は自己暗示に勤し、そうして合わせ鏡の中で踊り続ける。まさに夢の世界こそが存在の解放だ。素晴らしくかな、道化師の幕引き後の拍手はただ一人。あれは何者でもない哀れな野良犬だ。お前に唯一ついてきた両親。しかしまだまだ演じられるかと、スポットライトの下で射精させられる少年の心で、正義とか公平とか平和とか空台詞を投げ、目隠しをして生きるのはなぜか、何者にもならないでいられるためか、それが自由だと脅迫されているためか、
自由とは何を握りつぶすことなのか考えてみることがいい。これほど絶えず求められたものはない。鳩の糞に汚れた私費を磨く公園管理人の自由、あるいは王国の紋章に編んだ一族の末裔たちの自由、洗練された祭壇にほうけるご婦人たちの自由、甲骨のみを求めるテロリストたちの自由、個室の中で泣き笑いする少年少女たちの自由、あるいは虚妄の身のために自殺する孤独な散歩者たちの自由。自由とは全て自由だが、要するに話せ、君は不自由を守り抜いた、その一点が重要だ。君の言葉は確かに繋がれた犬の遠吠えだった。しかし打ち込まれた瞳の奥の弾丸の輝きだった。君は怯えながら必死に砂の塔を立てていた。何者かが君を嘲笑っていた。君は何とか笑い返していた。片手にはいつも不動酒がきらめき、それは迷わない者の誉れで満ちていた。そして君の目はいつも俺を中心から貫いていた。まったく最高の青春だったぞ。君の仮面をかぶることはできない。もう俺は迷いそのものとして生きるしかない。君と同じに、いや君と正反対に、親を愛し殺し、姉妹を兄弟を憎しみ続け、抱き続け、全ては現実の夜風から己を守るための方策として、真に生きることを知らなかった者として転び続ける。それが意味のない人生であればあるほど、俺の言葉の嘘は明瞭になる。意味と音と色とを剥ぎ取ったことが、ただ腐り続けることが、溶けてゆく鏡の内部で溶けてゆく言葉、死からはるかに遠く陰険な言葉、先を行く者は幸福な道の端に倒れる子供たちを乗り越えていくしかないらしい。純真の傷などというものはない。ただ野良犬と共に天を仰ぎ、全てを忘却していく。ああ、遥か頭上から君の屍に注がれる遠い星座の雫が、あの世、君が愛した世界中のエレジーの旋律とともに流れ去る。あの世、そうだ、君が一人叫んだ無言の言葉を、頭を垂れて俺はつぶやき続ける。それで許してくれるか、悲しげ。迷路の先で君の影が俺に銃口を向けていやがる。許しの証にそのまま引き金を引いてくれてもいい。何のために書いているんだと許してくれ。魂が死んでしまった。いや、すでに滅んでいるのなら、軽く引き金を引いて、君が死守した砂漠の夜へと連れて行ってくれるか。
ありがとうございます。